度はこいつどうも根っこがな相当使ってるからな。根っこがもうここがクタクタ、時によって回るし時によってダメだし、どうしましょうって感じだね。少しひんむくしかねえな。ちょっとひんむいてハンダ付けかな。ちょっとやってみよう。やっぱりここがもうねクタクタだよな。ちょっとちなみにどういう状態かちょっとだけ切ってみっか。切ってみるか。それからでも遅くねえかな。なんかもう黒焦げ状態だなきっとね。やっぱしな銅線の色はしてないねどっちにしろ両方の線とも同じようなもんだろ。どっちも傷んでるはずだよなどっちも切れる寸前。片方も切れちゃってんな。片方は切れちゃってる。片方はかろうじてつながってる。よし、これはちょっと2%だな。パーでもう切っちゃう。これも少し解体するか。よし。もうハンダ付けするしかねえよな。よし、ここまではこれでいいんだけど、この後だよ問題はな。これ絶縁の布テープね。これがいいんだわ。ちょっと幅があれか、縦に切るかな。よし、ちょっと待って、これをこの隙間にくるくる巻きます。
手術はしとるやな。よいしょ。こんな感じ。よし、私失敗しませんからっていう感じだね。よし、まずこっち、あともう片方。よし、よし。いや、まずはここは合格と。で、あとはちょっとここを全部ぐるぐる巻きにしないとね。そういう時これビニールだとベタベタしちゃうんだけど、この絶縁テープは最強です。本当は接着剤で固めちゃってもいいんだけど。こうしといて、次にちょっとここにねプラスチックをね一緒に巻き込むんだ。ちょっと太めの電線のね皮だけいただきます。このくらいだ。よいしょ。よし、これでこの皮をここに一緒に巻き込んじゃいましょう。これでね、巻き込めば巻き込んであげましょう。巻き込み事故が起きないように巻き込みます。よし。よし、できたかな。持ってけば手すんべ。よし、よいしょ。よし、さあ、よくざんしゅう。どれどれ。よし、できた。